株式会社マルソクの野村です。株式会社マルソクは千葉県市川市、元八幡駅すぐ近くの測量の会社となっております。駅からすぐ近いんで、電車で通勤する方もとても便利なんじゃないかなと思います。測量の仕事とか建設工事に関わるようなことの測量が多いんですけども、休みにくいんじゃないかなとか、長期休暇取れるのかなとか心配されている方はご安心ください。大体建設工事っていうのはお盆、正月、ゴールデンウィークってしっかりと休むところがあるので、マルソクも一緒に休みをいただいておりますので、しっかり長期休暇取れます。もちろん有給休暇もしっかりとつけるのでご安心ください。というわけで気になる方はホームページや YouTube チャンネルマルソクで検索してお問い合わせの方をお待ちしております。よろしくお願いします。